これ先に新聞紙にした方がいいかな。これは下に新聞紙引いた方がいいし。破って破破って一枚ずつくしゃくしゃくしゃって。作りたいじゃん。ナイフ買おう。ナイフ買おう。月様取って。風がないから意外と高い。お月様取って。ちっちゃい。火つくの？火つくの？あ、やっていいかな。いい？マッチ型着火剤。いい？うん。あ、ついた。オッケー。皮膚規模。規模あるでしょ。どこ？ここ。ミニポケット。あ、すごいいっぱいついてんじゃん。めっちゃついてる。いらんくね？熱いよ。もういい？どうしようかな。よーいドン。いいじゃん。あいが庭でやるもんじゃない。面白い？いいじゃん。ファイヤー。焼き芋入れていいの？お腹がぐー口っぱこでおいしそう。完成。完成。これ？いっぱい落ちてるね。これも切り落としたの？うん。切ってるね。やっぱり庭でやるものじゃないわ。いくよ。嘘。あ、いいよ。ほら。
ほら見えるいいんじゃない？これ取る？いいじゃん。気持ちいい。あ待って串が刺さった。見て真っ黒焦げあるよ。せーのパッキン。おおいい感じじゃない？ホクホク。ちょっと焼きすぎ？ちょっと焼きすぎだ。ちょっと焼きすぎたけどちょっと焼けた。目がやばい。目がやばい。食べる？回収する？ね、見といて。あ、見た。みたいね。大丈夫？いただきます。うん、美味しいけどあっちいから。あっちいよ。ふーするよ。いくよ。一緒によ。せーの。美味しい？美味しい？顔映ってないし。美味しい。美味しい。もう一回食べる？はい。美味しい。鼻水すごいね。ティッシュあるよ。美味しい。うまー。寒ー。火が消えて寒いよ。待って待って。寒っ。火取っといて。それ動画？うん。火が消えて寒いよー。寒いよー。かわいい。かわいい。ゴミはいいよ。おい、何やってんの二人だ。おいしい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 。隠れてる。隠してる。手に取られないように。寒いけど楽しいね。またキャンプやりたい。ポーテもういいですか？